ない時点でおかしい。硬かったらまずいよね。すっきり出んじゃんこれ。知恵の場合やねんなこれ。よし。いやまだ残ってるんか。斜めになってます。
OK。これを使います。これからも汁からみんな移植します。これがついてた1983年式の純正のやつなんですけど、これが予備でこう取ったやつですね。明らかにこの変形防止なんですかね、合成が上がってますね。これだからこっちのピストンに交換します。オーリングが入ってますんで、注意してください。ここに、グリスアップします。でシャフトを置いて、この奥にも入ってますんで、確実に動くようにしといてください。予備のキャリパーについてたパッドが
まだ使えそうなんでこれを入れてみます。ここにもグリースアップしてますんで、こっちもね。落ちましたね。斜めに乗ると引っかかっちゃうんで、よし、これで入りました。鳴らしていきます。 OK で、あとはこのボルトを後ろから締め込んだら終わりです。